はい、どうもこんにちは、マセソです。今回はですね、マイクラフトミニゲーム、ボイチャーなしでやっていきたいと思います。ちょっと、左画面ちょっと明るいですが、そこのところを、本当にすいませんでした。おっと、3人。じゃあ、こんばんは。ツイッターで気づくことが聞いてました。はい。では行きましょう。よろしくお願いします。エンダーマンくん結構仲いいです。仲いいかな。これ、ミヤさんのバトルで、やられた思いがありますね。チェスト見てたら。微妙。鉄のシャベルのオークバック、攻撃力プラス3か。まあ最初に取ればいいんじゃないかなって感じけど、周りを気をつけて。OK。こいつ、いきなり上がった。こいつ。俺はやられたらやり返す。それが。やられたらやり返します、もちろん。バイバイ。やり返す、やられたらやり返しますよ。離れよう、離れよう。ちょっとアイテム整理。OK。アイテム整理。なんかいきなり、仲間かと思ったらいきなり攻撃されました。攻撃的やばいけど。光ってる光ってる。よしよしよし。先のところだ。足音がする。待って、足音がする。今足音がしました。中央行ってみよう。中央が一番いいと思うから。防具はちょっとね、今やばいんで。気を締めて。やられない。何もねえじゃん。使えねえ。来た。来やがったか。ごめんね。よっしゃー。よっしゃ。まだ3分だ。優勝者はここかな、優勝者。ダイヤ。ほほほ。この上もあるね。行ってみましょうか。エリートラだ。もう自動的に来てくれた。じゃあ、飛んでみましょう。大丈夫？どうも。さっきのことは気にしないでね。もう赤さん、気にしないでね。もう、勝つためだから。ごめんなさい。どうやら気にされてないようです。ちょっとボイターつけて誰が喋ってるか見てみましょう。よし。赤さんどうやら喋ってた。よし。じゃあ、造船所か。造船所。高いところが落ちたら死ぬところかな。いいんですか。ちょっとくれたけど、なんとか取れたかな。今回ちょっとやばいな。昨日もか。さっきの鉄のしゃべりが。誰が責任だ。戦わない方がいいか、また。じゃあいい、あげるあげる。そのチェストあげるよ。このチェストもらおうよ。私はね、もうやられたらやり返す方なんで。僕のフレンドが来ました。
これいらないかもしれないけど、はい。いらないかもしれないけど、はい。よし。じゃあ、この人と、なんかこの人と、何色でしたね、この人は。青色と、もう仲間になりました。まあ僕はあまり、バトルって好きだけど、あまり最初からどんどん狙いに行くタイプではないんだ。やられたのももちろんありますよ。でも最後の一人だったらもう遠慮なく行くけど、最初だったら、まあ仲間作っていった方がいいかな。青さんが死なないように乗ってあげる。あ、来た。来たのか。なんのやってる。俺やったのか。どうも。食べ物あげるから。どうも。よし。まあ、最後多分戦うと思うけど。でもこいつに裏切られなかったらいいけど。あ、もう一人来ただ。あ、でもあの人もいい人だからね。お、戦ってる。おっと、どっちか勝つ？どっちもいい人だと思うけど、どっちも。おお、戦ってる戦ってる。逃げて逃げて。おお、赤が勝った。じゃあ行くか。よし、倒した。よし。ちょっと回復に時間あげたけどね。ちょっとだけ。ほんだったら、ひどい人だったら、もうそのまま遠慮なくバンで行くけど、俺ちょっとだけそこで待ってて、もう時間ちょっとあげようかと思って、あげたから、なんか上に立ってたから、回復していいんだ。もう回復したんだと思って。はい。今7分ぐらいですね。これ4試合いけるかなわからん。時間見ます。15分以内だったら。もしそうしたら、多分3試合目か4試合目で終わりたいと思います。もう今2試合やったんですよ。本当だったらもうこれで終わるけどね。2試合。透明バグ使ってる人いたらマジで。追放しちゃうかなって感じ。皆さんわかりますよね。透明バグ。僕一応透明バグのやり方わかるけど、使わない。絶対に使わない。卑怯すぎる。まあ、使う時あるけど、人を攻撃しない。ただ見てるだけ。最後、人の上一人の時、俺は自殺する。いつもこうやってやってますけど。透明バグってさ、他の人が見えるけど、自分が見えないじゃん。この人は自分を見えないじゃん。めっちゃ挨拶してきてる。さあ、何も取れてない。やばい。これ、裏切られるかも。から、早く。もしかしたらあいつは俺を強いと思ってて、仲間になるかもしれないよ。だから俺も早く強い武器もらわないと。よし。これで反撃されても、これでやられても大丈夫だ。大丈夫るか。もう少し、ポーションとか。おお。早い。みんな早い。いらねえのこれ。強いね、みんな。もう何しゃべるレートしたけど。さすがみんな強い。やっぱり視聴者さんかなわからん。やっぱりいろんな強い人いるんで。いつものようにやらかしました。食べて回復させよう。いつでも狙われるように。取られたかも。自分の足音か。なんか足音が近いなと思ったら自分だった。ちょっと画面見えにくいかな。見えにくいけど、すみません。いけなかった。ダッサいな。ダサいよね。うまいな、俺。痛い。どうも。なんかくれた。なんかくれたよ。なんかスーパーマンが2人いるんだけど、きっと子供でしょうね。
なかなか浜だね。あと、この人は青さん、オレンジさん。ってことは赤以外か。でも赤さんがいい人と、なんでこれ。スピの方でなんだろう。いらんねえやつばっかりとしちゃった。ちょっと食べ物がね、ないんで。食べ物がなくて、このまま死んでしまったらやばいんだけど。あった。食べ物だ。あ、来た。よし、来た。いらねえんだ、キノキとか。よし。全然取れなかったけど、最後。赤倒された。なんかやだ、残り3人だ。どういう展開になるんだ。多分このなんで一番強いんだ、多分。赤さんが抜けちゃいました。俺のせいじゃないけど。あいつは何するのに。あんまり、武器見せない方がいいと思う。見せたら逆に2対1されて困るのはこっちだけだと思うから。あいつは戦わないのかな。俺は別にやられなかったらやんないけど。落ちた。なるほど。でも一応警戒しておく。やられなかったら別にやんないけど。ボウルは鉄が2つある。まあまあかな。あいつは俺のこと探してんのかな。わからん。これで終わりにしよう。時間的に今見たけど。じゃあ戦おうか。狙われてる。狙われてる。こいつは見た方がいいのかな。倒していった方がいい。なんか自殺してる。違うか。おお。誰で戦いましょう。出されるとやばい。さっきここだ。よし。あと2ハートで。2個のハートで。はい。とりあえず皆さん、今回のバトルはこれで終わらせていただきます。では、ご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。バイ。画質はちょっと悪かったけど、ごめんなさい。バイ。